山田バサラサラバンジ頼り、はい、サラバンジな人に会いたい最終回。あのこんなこと僕の YouTube でしか聞けないと思って聞くんですけど、兄貴大学時代はあのラーメンズの人と同期だなんでしょ。健太郎と片桐、何小林健太郎、そう、小林健太郎が、そうね、イベントも出ました一緒に。ああ本当、パレード2人で、あ、2人じゃなくて、パレードに彼らが企画してて、芸祭でパレードに参加して、僕もで、パレードが終わったら、彼らがステージに立って、みんなになんか賞をなんか用意してくれて、みんなになんか賞を忘れたけど、賞を配ってて、一つなんかテリア有権賞こんなちっちゃい、こんなちっちゃいそれ兄貴のサイズに合わせてるわけで、テリア有権って書いてて、テリア有権賞って言って、これは、これをもらうのは、テリア有権ですって言って、俺かよ、と思って。それ面白いですね、ラーメンの2人と。テリア有権賞を僕はテリア有権もらったっていう。すごい、なんか。その話がすごい面白くて、多分なかなか、オチがあるのかね、僕もここでしか、ね、僕の YouTube でしか聞けないことだなと思って、これは絶対聞いとこうと思ったんですよね。で、僕、兄貴ね。面白かったの、その、玉火の時で、もしかしたら兄貴、ちょっとこれ、言うとちょっと嫌かもしれないですけど、なんか僕がすごく印象に残ってるのは、なんか作品を作る時に、沖縄の亀甲墓をモチーフにした作品を作った時に、ちょっと、その、大学の先生から、少しこう、なんか、なんだこれやみたいなことを言われたっていうふうなことで、ちょっと傷ついたみたいなことをおっしゃってませんでした。亀甲バカ自体には、その前にそこに移行する間で沖縄のことを東京で言われても困るみたいなことは当時、まあ沖縄の自然の問題とかをアートで何も解決することはできない、だからそんなことよりはいい絵を描いてある方がずっと人のまあ集客というか、そっちの方に重要じゃないかと、でもその時はもちろんその意見は僕はサポートしないけど、多分今教授に多分年齢的に近くなってると思うけど、からただあの時の僕の作品自体も十分説得力あるもんじゃなかったんじゃないかな、単純に。だからそれはやっぱりフェアっていうか、それはまあ向こうが悪いこと、なんていうの、適したこと言うんじゃなくて、でもこっちも 100% ベスト尽くしたのかっていうのは自己批判っていうか。僕が兄貴偉いのは、兄貴って絶対人のこと悪口言わないですよね、作品でもね。今まで出会った中で、ね、若いこうこのアーティストの作品とか見ても絶対いいところ見つけますもんね。あ、そうですか。いいとこあるからじゃない。いや、それすごいです。何かやっぱ、なんかみんなケチつけたくなる。僕はそういうと、そうなんです。ここがちょっとなとかっていうのを僕はいらないようにもう最近言ってますけど、でも僕は兄貴のそこがすごい、どんな作品にも絶対いいとこを見つけるっていう、このポジティブなとこを見つけるっていうのが兄貴の才能だし、学んだところですね。ありがとうございます。なるほど。いや、もう悪いものばっかりなんで。そんなこと。そう、だから僕は、なんかそう、僕が思ったのは、僕は小さい時から沖縄ずっと離れてたから、中学校、高校で大学も。だから結構、うちなんちゅって言われるのが嫌だったんですよ。沖縄のこと何も知らないし。でも、顔が沖縄人じゃないですか。だから、そこを音楽活動やってても、沖縄を求められるのがすごく嫌で、それをずっと拒否してたんだ。反発って形になる。だけど、もうずっとやっていくと、逆に、沖縄っていいところだなってあるところが思うようになって、だから兄貴もその、世界で、まあ、この大学時代のこの経験とかで外国に出て沖縄見てっていう、そういうのがなんかアプローチは違うんだけど、何かの沖縄のそのなんかアイデンティティとか文化の良さとか、何かすごくリスペクトできるものを見つけて、今なんかその全然アプローチは違ってたかもしれないけど、同じようにこう沖縄地であることの誇りとかっていうのを今だったら話せるのかなって気がしたんですよね。っていうことで、僕インタビューしたいなというふうに思ったんです。はい、そうですね、多分まだ僕はそのジャーニーがあったとしたら、そういう旅、まだもしかしたらその途中にいるかもしれない、正直な話、もちろん沖縄のアイデンティティのこと考えたりしてるんだけど、やっぱすごく戦略的にすごくエネルギーを与えてて、まあもちろん良さ磨くとか気づいて作品にも生かしたりしてるけども、
なんか今直感で話してると、うん、多分よしひとの方がやっぱりそれをもっとオープンに受け入れて自分の良さに、うん、と同じようにタイトルに見ている。でそれに対してまだ僕はちょっとまだ躊躇してるところがあるような気がする。正直な話。だから来年僕シュガーホールやりたいと思ってるのも、うん、兄貴もちょっとどっかで話したけど、やっぱ僕らってやっぱ組織を作っていくのってやっぱ大事じゃないですか仲間を募って何かやるって、うん、はいはい。だけどもうシュガーホールってなったら僕一人じゃできないじゃないですか。だからやっぱりなんかもう傷つくかもしれないけど、うん、誰かとアプローチしてやっていく中で、うん、何か飛躍する自分がいるんじゃないかなっていう期待、たくさん傷つくかもしれないけど、仲間明るすることもあるかもしれないけど、それをやることで自分が次のステージに行けるかもしれないっていうのもあって、まあいろんなきっかけあるんだけど、もうそろそろ次のステージに行きたいなって気持ちもあって、いやでもやってみようっていう、こうなんか失敗するのは今だからそうなんですよあと失敗はないから、最終的には失敗がないと、やっぱり失敗って言葉はもう適切じゃないかもしれないけど、その傷つくって言ったけど、傷つくっていうのはある種意見が違うことのぶつかり合いで、それはあの自分を確認するチャンスでもあるし、違う意見を消化するチャンスでもあるから、結局2倍、二重に伸びるチャンスがある。でやっぱそれはエネルギーが必要で、それでも相手の嫌だっていうのをエネルギーも向こうからもいただく形になるから、俯瞰したところで見ると非常にその時大変だと思う。大変だけど、だからそれを10年後に体験すれば、今体験して10年後もっとアドバンスした自分の方がいいと思うから、応援にそれは、進めます。応援します。僕もまた兄貴とこうがっつりできることがあればいいなと思ってるんで、そのためにもまた今パワーアップできるように頑張ってますんで、なんか一緒にやりたいですね。そうですねなんかやりましょう。やりましょうね。なんかやっぱあの時とは違うかもしれないけど、また情熱傾けて。そうだね。うん。何ができるんだろう。ね。ちょっと募集しましょうか。はい。そうですね。でも兄貴もなんかちょっとこの間琉球新報の賞を取った時に軽くインタビューした時にオペラあるんですね、それも楽しみにしてますんで、ぜひ。ありがとうございます。シュガーホールももし機会があれば。お客さんでもいいし、はい、何か関わってくださってくださったら、関わってくれたら嬉しいです。兄貴がぜひ、はい、僕にとってもいい勉強になると思うので、変わらせてください。はい、ということでございました。忙しい中で、なんか兄貴とは雑談ができるかなと思っていろいろやってたんですけど、まあ楽しかったです。久しぶりに。あ、よかった。はい、兄貴は楽しんでいただけましたか。楽しんでいただけました。まあ、これからこの収録終わってすぐ空港に飛んで、東京のであるミーティングがあるんですけど、やっぱ切り替え難しいねって話をしてて、制作もあるし、だから本当は制作終わらせてインタビューしたか、か入れたかったから、なんか本当は望みたくインタビューを入るのちょっとできれば後でって正直本音言ったけど、でもやっぱりこう約束したことを関わって、こうやってそのいろいろこなしたこと、話したことを話していく努力はするべきだし、今やってて楽しいし、もちろんあそこに隣に終わってない仕事が山積みなんですけど、でもそれも一つのさっき言った経験の一つだと思って向き合っていこうかなと思ってます。それの連続だからね、最終的に全部こなしていけるようになるのプロフェッショナルな未来で。でも改めてですけど、兄貴、20年な、本当に僕本当の気持ちだから兄貴って呼んできたんで、本当に20年間本当に、ありがとうございます。絶対に来て呼んでありがとうございます。本当にで、お互い健康で嬉しい、良かったですね。でまた本当にこれからもよろしくお願いします、兄弟付き合いさせてください、よし人をよろしくお願いしますということで、じゃあ兄貴今日最後にですね、もう最終回なんで、兄貴の方で僕の視聴者に今日も一日サラワンジお届けしてもらっていいですか。はい、じゃあいいですか。はい、いいですよ。はい、じゃあ今日も一日サラバンジテリアユケンでした。ありがとう。